東京ドーム初登場ジャドアンドゲド、ジョニー・スミス 180cm 112kg ジョニー・スミス、ドームに似合うでっかい体、 190cm 120kg ウルズホーグフィールド。試合は30分の一本勝負です。ウルフホークフィールド、ジョニー・スミス組対ジャド&ゲド。赤コーナーのウルフ・スミス組は第63代アジアタック選手権者チームであります。そしてこちらがゲド、一方ジャド。東京ドーム大会、さあジャドーゲドーが全日本マットで外国人チームと戦うのはこれが初めてであります。全日本参戦14戦目になるジャドー&ゲドー、ついに掴んだ東京ドーム切符。さあその切符を持ってまず先発はゲドーであります。金髪、これがゲドー、174cm 98kg、 ゴングです。ゲドーとジョニー・スミスの先発だ。タッグマッチ30分の一本勝負、組み合います。ゲドーが押し込む、金髪のゲドークリーンに分かれました。素晴らしいタッグワーク、どこの団体、いろんな団体渡り歩いてもそのチームワーク、好連携、非常に素晴らしいものを持っています。タッグチームとしての実力を認められてのこの 5.1 東京ドーム参戦となりました。ジャドー&ゲドー、今リング上は金髪のゲドーであります。小柄な選手なんです。174cm 98kg、 一方はジョニー・スミス 180cm 112kg、 しっかりとこのブルーのロングタイツ、全日本マットの常連になりました。全日本マットに参戦して今年で10年目に突入のジョニー・スミスであります。イギリス出身、イギリス仕込みのランカシャーテクニック、寝技でもうまいものを持っていますが、こういった非常に機敏な身のこなし、このジョニー・スミスの一つの見せ場であります。今も巴投げのような格好で相手を投げていきました。そのまま手四つ、これは離していません。ジョニー・スミス、それを器用に振りほどいて持ち上げて肩越しに、しかしローリングバッククラッチホールド、エビ型を見せました。それをもう一回、今度はおっとくるっと側転した、側転した。さあそしてジョニー・スミスが、あっとバックを取ったのはゲドーであります。それを振りほどいてロープサイド、さあ向き合った、すくい投げだ、ゲドーすくい投げ、今度は起こすか、あっとブリッジを来た、そして首投げ、首投げ一戦、カウントに入るか、またやり返す、ゲドーバックを取ったのはジョニー・スミスだ、肘打ち、エルボー返していく、ロープに飛んだジョニー・スミス、巻き投げ一点、サイクロンホイップ返していった、抜き直ります。両選手、広い東京ドーム、満場のファンの拍手を浴びて、素早い動きのジョニー・スミス&ゲドーであります。ジャドー&ゲドーはエキサイトシリーズからこの全日本プロレスにスポット参戦という形で参加をしています。エキサイトシリーズでは9戦の参加、成績は4勝5敗でした。そしてチャンピオンカーニバル中4戦参加して3勝1敗という成績、外国人相手に全日本マットで戦うのはこれが初めてとなります。そして出てきたのが 190cm 120kg のウルフ・ホークフィールドであります。このパワーにジャドー&ゲドーのタッグワークがどう炸裂するんでありましょうか。まだローンバトルとなっています。ゲドータッチの交代が行われていない、それを交代しろよとばかりに投げました。ウルフ・ホークフィールド、ジャドー登場、 180cm 110kg、 初体の相手はホームリングで慣れているとは言っていましたが、やはり体のでかい選手は脅威だというふうに話していました。筋肉ポーズを取ります。さあ付き合ってはいられない、かきむしりだ、ペイントのあたりをかきむしったジャドー&ゲドーの、これがジャドーであります。さあ背後に回り込む、あーっと前、カニバサミ、これは素早い動き、カニバサミで倒していきました。非常に大きなモーションの相手に対してそのブラインドに入って足元を狙っていきました。カニバサミで倒していったジャドー、このあたりはテクニシャンぶりを見せております。とにかく全日本マットの中では出されたカード一所懸命にやって東京ドームへの道を切り開きたいと話して13戦
全日本マットで元気いっぱい暴れまくりました。そして認められての今日の嬉しい東京ドーム。タックルだ、負けてはいない。邪道がもう一回ショルダーアタック。しかしウルフフォークフィールド、これはでかい。ラリアットか、空振り。さあようやくタックの連携、邪道アンドゲドーショルダーアタック。そして今度はドロップキック、ダブルでもう一回調子が出てまいりました。初めて登場する東京ドームのリング、思いっきり暴れまくってほしいところであります。まだまだ邪道&ゲドー試合前、自分たちの知名度は低い、だから全日本プロレスのファンの人々にこんなタッグチームもいるんだよということをアピールしたいと話していました。そのためには得意のタッグワーク、そして2プラトンの攻撃、たくさん見せていきたいところであります。抱え投げ、ボディースラム、ウルフフォークフィールドからジョニー・スミスであります。アジアタッグ王者2プラトンの攻撃、レッグドロップであります。このチームは去年の最強タッグ、思いもやらぬ大健闘、参加10チーム中堂々上位の5位に入っています。なんとハンセン・ダンカン組を破りました。このウルフ、そしてスミス組、三沢秋山組引き分け、オブライト・ウィリアムズ組とも引き分けという大殊勲のシリーズでありました。結果的にはハンセン・ダンカン組よりも得点では上、10チーム中上位5チームに入る、レベルの高い争いが繰り広げられる全日本の最強タッグでは素晴らしい成績と言っていいでしょう。戦前の予想、下馬評では全くノーマークだったこの2人、そしてその予選を勝って、おっと高上がりか、高上がりか、ロープで高上がりか、ジョニー・スミス、さあ、あっと、もたついていたら下道が蹴っていった、転落、そしてさあ、コーナーポストから下道が狙っているぞ、さあ、飛んだジョニー・スミスに飛んでいきました。トップロープを使ってスルスルっと高上がりでリングインしようとしました。ジョニー・スミスでありますが、そのタイミングを逸しました。すかさずゲドーが行きました。さあ2人の連携、まだダブルのドロップキック並びにショルダータックル、そういったところでありますが、この後どうでしょう。出たアクラスなテクニック、こういったインサイドワークで数々の団体のリングのその酸いも甘いもこの人たちは知っています。さあそしてフォールの体勢、しかしこれはジョニー・スミス余裕であります。ゲドウが突きむしり、さあこういったラフタップ、今度はあっと地獄突きのような形であります。ゲドウとは辞書によると真理に背いた道、さあルール難度、ルール謎、お構いなしというこのゲドーが地獄突き、今度はわたがた顔面かきむしり、悪辣な攻撃で今度は邪道にスイッチであります。さあ2人がかりの攻撃が出るか、おっとおっと別の方向に飛んでエルボーであります。カニバサミとエルボー、このあたりコーナーサイド反対の方向に飛んで何が待っているかと思ったら、一方が固定しておいてその上からゲドーがエルボーを落としていきました。背後からウルフであります。現アジアタッグ選手権者チームのウルフ&スミスでありますが、ちょっと今日は体格的には劣っているジャドー&ゲドー、悪のテクニックも交えて攻めてくるジャドー&ゲドーにやや押され気味、そしてまた思いっきり飛んでくるんでしょうか。ゲドーがコーナーポストから、あっとサイドバスターとエルボードロップ、またまた合体技、カウントは2、ジョニー・スミスやや苦しそうであります。全日本参戦10年目のジョニー・スミス、現アジアタッグ王者でありますが、過去も一度ダイナマイトキッドと組んでアジアタッグの王者になったことがあります。キックであります。調子に乗ってきたゲドーが、さあ、あっとここで逆転であります。ウルフホークフィールド出てきました。ショルダータックル、大きさで勝負だ。右腕のラリアット一回転しました。ゲドー腕で逆上がりであります。そして今度はおっと肩越しに体勢を変えて、しかしさあ何に持っていく、抱え上げる、抱え上げる、おっと最後に落としていった。初
ショルダースルーのような形になりました。エルボードロップウルフホークフィールド、カウントは2。全日本マット参戦4年目になります。初来日は95年のチャンピオンカーニバル、謎の大型マスクマンザ・ラクロスとして出てまいりましたが、今は素顔になってウルフホークフィールド、ゲームソフトのキャラクターということであります。ウルフホークフィールド、アンクア2、今年1月9日鹿児島におきまして、このウルフとスミスは3年間連続防衛12回という記録を継続中でありました。秋山大森組を破って力道山時代から連綿と続く歴史のあるチャンピオンベルト、第63代アジアタッグのチャンピオンチームになりました。おっと、さあ抱え上げてそのままバックブリーカーに切って取ろうとしましたが、ここでジャドーゲドーの連携プレー、スープラトンのブレーンバスターです。ゲドーからジャドーにタッチ、そのまましかしサイドから抱え上げて、あっと落としていきました。そしてジョニー・スミス、ドロップキック、この辺りの飛び道具、さあ出た、米付きバッター置きであります。そして今度はバックを取った、ジャドーのバックを取り返した、ジャーマンか、もう一回バネを生かした攻撃、連続出た、これであります。急所一蹴り、そのままホールの体勢、どうだ、カウンターカウント2。さすが邪道、健全なやり方であります。辞書によると悪の道、出ました出ました、インサイドワーク急所蹴り、ブレーンバスター、リング中央ポジショニングも非常にいい、ウルフが入ってきました、長身のウルフ。さあ今のカットの仕方、かなりこれは邪道下道組みしにくいんでしょうか。さあ、あと、あーと場外で今邪道の背後でゲドーが飛んでいました。ラリアット、速攻カウント、どうだどうだ、あとアジアタッグチーム破るか、監督ジャドー&ゲドーはこの現王者チームを破った場合はさらにタイトル戦線、アジアタッグの戦線に乗り込んでくる可能性が出てくるだけに、非常に今日の一戦2人は気合が入っていた試合内であります。もう1回、今日は大技、悪のテクニックよりも正当な技で、さあ、ここで、フェイクロックか、フェイクロックか、フェイクロックでいくか、フェイクロックで、あと、あ、ハーフチキンウィングのフェイクロックでいった、腕をハーフネルソンで、さあ、そのまま、どうだ、ギブアップか、この上田はランカシャー流か、イギリス出身のジョニー・スミス、寝技、関節技、非常に多彩なものを持っています。さあ、この辺りで、アジアタック王者チームが本領を見せるか。今日は東京ドーム大会ノンタイトル戦ではありますが、負けるわけにはいきません。トップロープを利用した攻撃、2人がかり、チームワークが出てまいりました。長身のウルフホークフィールド、190cm120kg とやや小さめ、 180cm112kg のジョニー・スミス、おっと場外でホークフィールドがゲドを痛めつけて、リング上ではジョニー・スミスがジャドーをボディースラムであります。そしておっと、さあ対角線を使って、おっと邪道に対してアジアタック王者がまずダイビングボディープレス、ジョニー・スミスも飛んだ、ウルフ・スミス連続波状攻撃、カウントが入る、邪道出ました。タッグマッチの醍醐味であります。お互いのパートナーのピンチ、非常に機敏に飛び込んでいく、スタート、リバースの DDT だ、リバースの DDT、 ジョニー・スミス、カウントはカウント3だ、一瞬のキープ、首をリバース抱え込んで、そのまま体を浴びせていきました、リバースの DDT、 ジョニー・スミス一瞬の技、アジアタッグのチャンピオンベルトを取った時と同じ技、ジョニー・スミスがジャドー・ゲドーの邪道を下しました。さすがの利を受けます。12分31秒、最後は答え固め、ジョニー・スミスが邪道を下しています。リバースの DDT 先です。第63代アジアタッグのチャンピオンチーム、ウルフ・ホークフィールド、ジョニー・スミス、東京ドームのリングを飾っています。7種類のビタミンを、ビタミン、さあトンピングを後頭部に見せていきます。ミドルキックを見せていくモスマン、
これまで8ヶ月の間に2度ジュニアヘビー級王者を防衛しております。さあカバーに入った、これはカウント1つ。去年の10月10日レックスキングに対して18分40秒、耐え固めで、そして今年1月25日リッキーサンタネに22分12秒、旗エビ固めでこれまで2度の防衛を果たしております。第18代世界ジュニアヘビー級王者のマウナケアモスマンです。足を踏んでアキレス腱固めに入りました池田大輔、ロープブレイクです。サードロープに手が届きましたマウナケアモスマン。モスマンは東京ドームでは限られた人しか戦うことのできない場所なのでとてもハッピーだと話しています。そして池田大輔に対してジュニアヘビー級に挑むならいつでもかかってこいと、そういうふうに試合前語っておりました。さあそのモスマンがロープに振ってドロップキック、十分に決まりました。そしてカバーに入りましたがカウントは1つです。すぐさま攻撃を仕掛けていきます。スリーパーホールドに入りました。ロープ際あーって池田大輔は顔面かきむしり、そして顔面を踏みつけていったのはモスマンであります。キックを見舞っていきますモスマン、頭を捉えて、そしてスーパースターの体勢、おっと DDT、 さあカバーに入った、カウンター2つ、カウンター2つ、脳天をリングに突き刺しましたマウナケアモスマン。後頭部を思わず押さえつけた池田大輔、さあボディスラムダメージを与えて、そして今度は足を固めていきます。これで返せばサソリ固めの体勢に入る、背中にキックを見舞ってサソリ固めの体勢に入りました、がっちり入った、がっちり入りました。リング中央逃れることができるか池田大輔、モスマンの体も真っ赤に染まってまいりました。おっとプッシュアップで捕らえようとしています池田大輔、それを押し潰していきました。マウナケアモスマン、両者ともに顔が真っ赤に染まり始めました。今度はフェイスロックに入りました。マウナケアモスマンであります。試合時間は5分を経過しました。一度攻撃を終えてエルボードロップ、少し間合いを置いて、そしてバックを取ったモスマン、バックを取り返したのは池田大輔、エルボーでかわしていきます。エルボーでかわしたモスマン、ミドルキックを見せていきます。さあロープに振ってハイキック、顔面捉えた、さあロープに走った、おっとフロントスープレックス、投げっぱなしで決めていったのは池田大輔。さあ先に立ち上がったのは池田大輔です。さあ大ちゃんボンバー、ラリアットが決まりました。池田大輔ファイティングポーズを見せております。さあモスマンが立ち上がるところ髪の毛を掴んで、そしてボディスラム、さあニュートラルコーナートップロープに登っていってボディープレスへ、さあカバーに入ったカウントアップ、カウントアップ2つ2つ2つ、なんとかモスマンが肩を上げました。さあしかし攻撃は終わりません。カワーズ落とし、さあそのまま膝十字固めに入った、さあリングを叩いて、リングを叩いて苦しがるのはモスマンであります。ジリッジリッドロープによって今ロープブレイク、苦悶の表情を浮かべるのはマウナケアモスマン。さあ攻め続けることができるか池田大輔、頭を捉えた、さあニュートラルコーナートップロープに乗せて、エルボーエルボーエルボーの応酬だ。さあここから押していったのはモスマン、そしてニュートラルコーナー登ったマウナケアモスマン、ミサイルキック、胸元捉えました、視界性の一撃となるかマウナケアモスマン。さあ両者立ち上がったのは、先に立ち上がったのはマウナケアモスマン。
池田のチャイ茶髪を捉えたミサイルミズドキックはお互い押しエルボーさあヘッドシーザーズを行くさあそのままカバーに入ったカウントはあーっと逆に池田がカバーに入ったカウントは2つ2つ2つジャックナイフが固め持ち番カウントは2つ2つカバーの試合になりました3連発リングを叩いて悔しがりますバーナーティアモスマンさあ池田が立ち上がるのを待ってそして自らロープに走ってスピンキックを見せていきますさあカバーに入ったカウントが入るカウントは2つです2つですさあ腕を回して間合いを取って池田大輔が起き上がるところラリアットはかわされたかわされたかわされたあーっと池田大輔のカブラツイストがっちり決まったさあじりじりとロープに近寄っていきますそして今ロープブレイクを得ましたマーナケアモスマンすぐさまエルボーを打っていくローキックを見せてミドルキックを打っていくのは池田大輔バックを取ったバックドロップ首が直角に曲がったぞモスマン危ないカバーに入ってしまったあーっとカウントは2つ2つ2つ危うくカウント3つ奪われるところでありました第18代世界ジュニアヘビー級の王者でありますマーナケア・モスマンさあ腕を回した自らロープに呼んでそしてあーっとステップの飛びつきリリーティーマーナケア・モスマンだ。さあすぐさまカバーに入った片指が止めカウントは2つ2つ2つさあマーナケア・モスマン先に立ち上がりました首根っこ掴んでバックを取ったバックを取ったそしてニュートラルコーナーに乗せていきます池田もフラフラだそして自らもセカンドロープに登っておーっとおーっとここで見せてしまうのかなだれ式見せるのかなだれ式見せるのか真ん中へ乗せますあーいあーいいけたさあカバーに入ったカバーに入ったカウントカウントこらえます後頭部を押し付けた後頭部を押さえています池田大輔マーナケアモスマン池田が立ち上がるのを待ってキックを見舞っていきますあー点数切りさあ今度は抱え上げていきます抱え上げたマーナケアモスマンそしてフェイスクラッシャー新クラッシャーを見せていったさあカバーに入ったカバーに入ったカウントはカウント3つカウント3つー第2試合30分1本勝負で争われましたマウナケアモスマン対池田大輔はマウナケアモスマンが片指固めで勝利を収めております10分50秒の試合時間でありました今左腕を上げましたマウナケアモスマン この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。